なんで ETC がこんな混むの。うそー、雨を避けてきたのに。はい、名古屋ライダー、間違えた、はい、グラタンライダーズです。今日は曇りです。はい、今8時15分。ちょっと今日は訳あって、名古屋の方にというか、まあ、岐阜に帰ります。初めてのバイクで千葉から岐阜、何時間かかるんでしょうね。今のところだいたい4時間半から5時間とナビ君は言っていますんで、まあ、休憩しても6時間ぐらいかなと思ってますけど、今日昼からね雨が降りそうでね、ということもあってちょっと早く出ようと思ったけど8時になってしまいました。まあカッパは持ってきてるけど降らないでほしいな。はい、てなわけでとりあえず新東名か東名か知らんけどに乗る頃まで GO です。はい、どうぞ。全然向こうの方がいいじゃん。357号の方が全然空いているんですけど、っていうことが分かっただけ良かったかな。この時間は浦安から乗らない方がいいってこっちゃな。今日はですね、どんなルートを通ったらいいかっていうのとか、あとは時間だよね、がどんな感じがいいかなというのも見れればいいなと思ったけど、まず出発時間はもっともっと早くしなあかんような気がします。多分どうだろう、もう5時とかに出ないと東京出れないねこれ。今日は、新東名で帰るつもりですが、東京を越えるのがきついね、本当にきついねこれ。有明出口あたりで空いてきたな。ここだけかな、たまたまかな。45分ぐらい走って10キロしか来てない。やっとダイバーシティ東京。何ジャンクション、東海ジャンクション、横浜公園方面、神奈川県。はい、多摩川を抜けるのか。神奈川入りました。料金所通過すんの。東名に入れそうだな。横浜町田料金所、これ東名か。浦安から1時間15分ぐらいで45、まあ今から9キロ、55キロかで東名に入れそうですね。東名横浜町田、なんで ETC がこんな混むの。はい、横浜町田インター、インターだよね、から東名に入って、入ってもこんな感じ、もうどこまで渋滞しとるんや、首都圏は。ああ、全然スイスイとは走れない。関東から出るのがもう一苦労だね、これ。もう10時でございますわ。10時にやっと横浜町田インターから東名に入りました。そして渋滞してます。さらに新東名にはどうって行くのかよく分かりません。大井町の絶景ポイントまであと79秒。晴れたらか。これが絶景なんだな。晴れてないけど、あらら、結構降ってますな。あ、ちょっと待てよ。あ、ダメだ、
これダメだよ。うそー、雨を避けてきたのに足柄10キロもあんの。ああ降ってる、ああ降ってるけど待っててもしょうがないからもう行く。カッパ来た方が良かったかな。もう待っててもしょうがないんだよね。ああなんでここ降るって言ってた。はい、静岡入りました。午後から雨じゃなかったん。午後からはい、浜松サービスエリアに行ってきました。ここでガソリンを入れました。250、60。さすがに高速だけだから燃費は良さそうでしたね。27、8キロは行ってるな。はい、てなわけで2時頃から雨が降っちゃうかもしれないのでここから一気に帰ります。2時か3時。まあ距離的には、まあ、380キロぐらいの行程なんで大した距離じゃないんだけど、東京出るまでがちょっとひどかったですな。6360円。6360円。